面にコントに、中居くんらしさ全開でした。出川が明かす、充電、ロケ費は、出川哲朗の充電させてもらえませんか？テレビ東京ほかの中居正広ゲスト会の放送に向けて先日、東京、テレビ東京本社にて取材会が行われ、出川哲朗がロケの感想を語った。中居がテレビ東京のロケに参加するのは1996年3月に終了した、I Love SMAP。以来、およそ23年ぶりのことで、さらに単独でテレビ東京の番組に出演するのは今回が初めて。昨年頃より中居と口約束程度でゲスト出演を依頼していた出川は、そろそろ本気で頼んでみようと思って、叙々苑の有限亭の方の個室を取りまして、お肉を出しながらお願いしました。そうしたらやっぱり叙々苑はすごいですね。笑い。二つ返事で、いいよ。って、本当に嬉しかった、と改めて経緯を説明し、台本もなく行き当たりばったりの番組スタイルに最初は難色を示していた中居が、不安だけど、そのスタイルに乗って出ます、と理解してくれたその心意気に感謝した。ロケの舞台は山形県。おしなべてゲストライダーは途中合流するが、朝一番の飛行機で現地入りしたという中居本人の、すぐ出たい、という希望から、オンエア開始5分後の18時35分にはもう出ていると思います、笑い、と出川は話す。そして、いたずら好きで、充電交渉のシーンもカメラマンを置いてどんどん先に行っちゃって撮らせなかったり、おじいちゃんおばあちゃんに、俺はスターなんだから、もっとキャーキャー言って、出ていくにを撮らせるコントをやったり、そういうのも含めて中居くんらしさ全開でした、と回想。また、みんなで温泉に入るところもあって、俺はチンコ NG だから、って言うんですよ、笑い。あとは何でも OK だけど、チンコだけワンズって、いやいやいや、チンコ奥なタレントなんかいないから、って心の中で思いました、と無邪気にロケを楽しむ中居の姿を明かした。みんなと写真を撮ったり、走っている時に声をかけてもらって、ウィッス、って答えたり、と、地元の人たちとの交流も通常会と変わりなく、出川は、充電させてもらったお宅で、お茶飲みながらちょうどテレビでやっていた巨人戦を見た。中居くんが自分の実家くらいの感じでくつろいでいて、本当に和む、素敵な時間だった、と印象に残った場面を紹介。さらに、スタッフが壊してしまったウッドデッキの一部を板やノコギリ、釘などの材料と道具を借りてきて、中居自ら D で直してしまったというエピソードも披露した。20年来の親友である出川と中居の電動バイク旅、7月20日、と、の放送を楽しみにしておこう。